皆さん、愚者をゲットしましたか？白米です。プラス1ばかりで自分が愚者になりそうです。チャオ、クラポンです。本日の動画は今すぐ役立つ小ネタ3選。1つ目の魔導士、赤服、首は紫の行動パターン。ルートバリア、使いこなせてますか？最近よく見る頂上アリーナのデコボコ構成。以上3点でお送りします。けどどうせみんな知ってるやつじゃないの？どうでしょう。1つ目ネタは知ってる人多いと思います。ああ、30% の人はここで動画見るのやめちゃう発言だよ。冒頭で判断して動画をそっと閉じるタイパってやつですね。無駄な時間を楽しむ余裕も人生に必要だとクラポンは強く思うよ。じゃあ放送局は無駄な時間だってことですよね。無駄って言うなや。情緒不安定でびっくりです。大丈夫ですか？帯状疱疹になってサウナ行けなくてイライラしちゃうのよ。それはご愁傷様です。ジムも行けないしさ。そういう愚痴は他でしてください。それでは今すぐ役立つ小ネタ3選スタートです。最初の小ネタは1つ目の魔導士、赤服、首は紫の行動パターンとなります。ちょうど今週の封印ボスがこのタイプの1つ目ですよね。それじゃあ白米ティーチャー説明をお願いします。承知しました。それでは実際の動画を見ながら説明していきますね。1つ目の魔導士の行動パターンを説明します。ワープする。ワープ前とワープ後の2箇所から星を飛ばす。これを繰り返します。星の種類は弾速の遅い8方向の赤い星と弾速の速い6方向のピンクの星の2種類です。からのその際3回連続同じ色の星は発射しないという法則があります。からのただ途中で麻痺や凍結が入った場合は攻撃パターンがリセットされるのでそこは要注意です。以上1つ目の魔導士、赤服、首は紫の行動パターンでした。クラポン的にこの小ネタは何点ですか？2点？そんなの知ってるよっていう声が聞こえてきます。そんな風に言わないでくださいよ。知らない人なら立ち回りが楽になる小ネタなんですから。まあそれは認める。白米ティーチャー、次の小ネタをお願いします。承知しました。2つ目の小ネタはルートバリア使いこなせてますかです。チャプターや天空で大活躍のルートバリア、クラポンも使ってますよね。大好物です。そんなルートバリアの意外と気づかれてなさそうな仕様を動画を交えながら説明していきたいと思います。まずはドームアークのステージ編となります。チャプター開始時に進まずもごもごしているとなんとルートバリアを貼ってくれます。これでチャプター開始時からバリアがあるので楽ちんです。敵を殲滅後に次のステージに進まずもごもごしているとなんとルートバリアを貼り直します。次に天空の刀編です。敵を殲滅後にバルキリーと接触しスキル選択後に進まずもごもごしているとなんとルートバリアを貼り直します。当開始時はバリアを貼る時間待ちはできませんが以降は常にバリアを貼ってから挑むことができます。もうこれで天空の難易度もバカ下がりですね。以上ルートバリア使いこなせてますかでした。クラポン的にこの小ネタは何点ですか？9点？ドアチャプターの貼り直しは知ってたけど天空の貼り直しは知らなかった的な人もいそうな予感。天空はバルキリーと接触前に試してあれ貼り直さないなーって終わってる人もいるかもですね。
要は扉が開いてからが張り直しのカウントスタートってことだよね。そういうことになると思います。補足としては期間限定ステージあるじゃないですか。時間制限があるステージよね。あれ日本語おかしいよね。バリア張り直しの待ち時間は制限時間はストップしてるので安心して大丈夫です。慌てなくていいのは楽ちんだね。あとチャプターのバルキリーや天使がいる敵が出てこないステージではバリアを張り直すことができないので注意です。みんなその前のステージでしっかりバリアを張ってから移動しような。最後の小ネタは最近よく見る頂上アリーナのデコボコ構成はなーにです。クラポン最近頂上アリーナでこんな構成の人見かけませんか？よくお見かけします。なぜこんな構成をしているのか、これって強いの？弱いの？などを説明していきます。まずはこちらの動画をご覧ください。わかりやすい結果が出て満足です。それでは白米ティーチャー説明をお願いします。2キャラを犠牲にすることにより融合の力のスタック数を大量に得て最終攻撃力、最終 HP ボーナスを稼ぎ、よだめを増やしつつ火ダメを抑え判定をもぎ取るという感じですね。得意なビルドが少ない人には特におすすめな戦法となっております。これさ、今まで負けてた人に勝つときって判定で勝つパターンが多いよね。ですです。相手よりダメージ数を稼いで判定で勝つが王道パターンとなっていると思います。相手が残り1体になって無敵になられちゃうとこっちはその時丸損タイムになっちゃうもんね。ですです。なのでデコボコ構成を試す場合は回復手段があること、無敵時間を確保できること、この2つの条件をクリアできていることが理想となります。なるポロリ。クラポン的にこの小ネタは何点ですか？10点。クラポンと白米の勝敗結果で効果が分かりやすくとてもいいです。これさ、回復手段や無敵手段がない人とかでも試行錯誤すれば今の層から一つ抜けられる可能性ある？試してないので何とも言えませんが試す価値はあると思いますよ。
最後となりますが、クラポン、デコボコ構成をしっかり理解できましたか？要は自分の陣営の2体を生贄にした太陽剣って感じでしょ？まあ、間違ってない気はします。生贄を1体にしてみたり、犠牲キャラと稼ぐスタック数のバランスを各々で探ってみるのも面白いかもしれませんね。それでは今回の動画は以上となります。モチベーションにつながりますので、ぜひチャンネル登録お願いします。夢の収益化をしたいのでグッドボタンもお願いします。またにー。